春になるとくしゃみが止まらない人いませんか？そんな時はコーヒーではなくこれを飲んでみてください。実は抹茶です。研究によると抹茶を飲むことでくしゃみの回数が減る可能性があります。理由は神経の働きに影響するから、さらにかゆみや不快感の軽減にも役立つとされています。ただし飲みすぎには注意。おすすめはお湯で飲むこと。少しの工夫で春が楽になります。ぜひ試してみてください。